してもってさ、なんか今回そう、ね、堀江くんがねどうしてか主人公がやっぱどうしてもなんかやっぱこの今後の原神の収録にも結構関わってくることなので、今後多分タルタリアがキーになるストーリーも必ず出てくる。 ね、その時にやっぱ我々の多分お芝居にもね、いや大分影響関わってくると思うんですよね。俺が読むよ本物だやった。ではよろしくお願いします。来てくれたんだね相棒。どうやら鍛錬は怠っていないようだ。その目を見ればわかるさ。そうだ、テウセルから毒眼棒を渡すよう頼まれてね。あの子は君がうちに遊びに来るのを楽しみにしてるよ。スネージナヤはリーウェイよりも寒い。しっかり着込んできてくれ。着込みます着込みます。本物だ本物だ本物だ。ちょっと後でサインもらっていいですか。やべえ、タルタリアの人だ。タルタリアの人だ。ここでですね、原神といえばですよ、うん、ゲストさんがこのラジオに来てくださった時に、あの誕生日 の、 あのツイッターの生誕祭のイラストのコメントをちょっと、ね、ちょっと言っていただいてるみたいなところがございまして、ぜひ今日ね畑中さんがいらっしゃったということで、なんでそんなねっとりな感じなんですか。五郎の誕生日ボイス聞きてえななんてね思ってるんですけど、いやなんかこう改めてなんかそういう風に振られると緊張するもんですよ。もう大丈夫です。もうあなたはもう五郎ですから。いやあそう五郎だ、そう俺五郎だ、もう五郎ですから。ちょっとよろしいですか。じゃあ大丈夫です。じゃあ五郎の生誕祭コメントまで3219。前は魚と大根の煮込みで満足だった。物資は貴重で無駄にはできないからな。それが今日はこんなすごいケーキをもらえるなんて本当にありがとな。形が可愛くてどう切ればいいのか。あ、お前ならどうする。はい、いいですね。すごっ、ういういしいね。ちょっとこれはね、今年一番汗かいてるんだけど、なんでだろう、滝のように出てきた。あれも結構慣れてるはずですけど。原神はですね、誕生日になるとキャラクターからお手紙届くじゃないですか。あ、はい、ね、まあ、最近のラジオのちょっと恒例行事的なことになってまして、うんうん、せっかくなので今回はね、まあ、ウェンティ役の村瀬さんがいらっしゃってるということで、はいはい、村瀬さんにそれ読んでいただくことは可能ですかね。仕方ないな、読んであげようかな。ウェンティといえば6月16日がお誕生日っちゅうことで、もしかしてこれが配信されてる頃にはその辺の近辺なんじゃなかろうか、うんうん、ということなんですけれども、なんで今回は2022年のウェンティからいただいた誕生日メールをちょっと読んでいただくことって可能ですかね。読みましょう。本当ですか。なんとかそこじゃあお願いします。ありがとうございます。では村瀬さんお願いします。今日は君の髪を撫でる風がいつもと少し違うことに気づいたかい。淡い花のような泉の澄み切った湧き水のような、もし君の鼻が効くならこの甘い香りに気づいてもおかしくないかもね。何しろさっきリンゴを食べたばかりなんだ。さあさあ一緒にどこかを散歩しに行こうよ。お腹が空いたら道端で果物を摘んで食べるといい。酒場を見かけたら入って一休みしよう。どんな出来事も最高の吟遊詩人である僕の伴奏付きさ。だから君の好きなところへ行こう。あ、忘れるところだった。はい、これセシリアの花だよ。ふんふん、うん、これで君からもいい香りがするようになった。僕とお揃いだね。おー、風だー風だー、すげー本物だ、本物だ、本物シンクね。いっぱい作れそうですね。ちなみにですね、誕生日といえばなんですけれども、はい、去年の7月24日に平蔵の生誕祭コメントが原神公式ツイッターに上がっていましたけれども、ありましたね。今回せっかくなのでそのコメントを井口さんに、いや平蔵で読んでいただけたら、大丈夫かな、いいですか、そんなことして。ちょっと二日酔いなんですけど、マジですか。二日酔いなんだ、頑張ります、まさかの。よろしいですか。頑張ります。ちょっと待って、うわやった。
ちょっと心の耳で聞いてください。あ、ちょ、意味意訳するとちょっと違っても許してね。かしこまりました。それでは平蔵の誕生日コメントお願いします。はあ、おや、来たんだね。本を読みながら待つつもりがうっかり寝てしまった。この本？推理小説だよ。僕が解決した事件を参考にしてるとか。ただ、ここまで回りくどかったかな。それより、何か謎はないかい？君と一緒に事件を調べる方がよっぽど面白い。はい。ありがとうございます。解こう解こうその謎。解きましょう解きましょう。ありがとうございます。そうだ、そんな話をされていましたね。誕生日のメッセージをねえ、そうなんですよ。ということで、そうそうそう、はい、今回も、はい、ぜひ勝利先生に、あら、お誕生日の、あらやだ、来てくれますかね。メッセージなんかお願いしてもいいですか。来てくれますかね。紅葉谷、紅葉谷に戻る時が来た。いやいや、ちょっとじゃあ降臨するかどうか呼んでみましょうか。また年の暮れが迫ってきた。この時期は友人に手紙を出して世間話をするのが伝統だ。近頃同志から依頼を受けて警察層へ行ってきた。この時期警察層には穏やかで平和な雰囲気が漂っている。作物も豊かに実り万事うまくいっていた。その様子を見るだけで俺は何を見ても穏やかな心で受け止められ、何を聞いても楽しめるような心地になった。この趣を無駄にしてはいけないと思い、絶雲の唐辛子を取ったから、これをお前に送るとしよう。冬唐辛子を食べるのは体にいい。だがもしその味になれないなら、縄に吊るして部屋に飾るのもいいだろう。少しはめでたい雰囲気になるはずだ。おお、何を言っているかね、あれでしたけど。絶縁の唐辛子を部屋に飾るとおっしゃってましたよ。確かにそうですね。田舎にでもよくあります。